うん。はい、バババンバンババビバビバビバババンババンバンバビバババババンババンバンバビバビバババンバンバはビバはい、藤子さんでございますよ。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。この番組はお休み前の約1時間、10時5分ぐらいから11時ぐらいまでの間、皆様と楽しい時間を共有して、いい夢見れるライブを目指しておりますので、皆様積極的に参加してくださいませ。で、番組の前半はこのように、にゃんこにカリカリとシーバを用意しておりますので、この姿がそこそこ楽しめると思いますので、猫目的で参加される方は、ぜひ番組の冒頭にスマホを握りしめ、パソコンの画面にかぶりつき、息も止めて、瞬きもせず、ご視聴いただくことをお勧めしておりますよ。そして、そのままくたばらないようにご注意くださいませ。ちゃんとチャンネル登録とグッドボタンを押して、スパチャを投げてからくたばるようにしてくださいね。で、今画面に収まっておりますのが、白黒のクダグ、三毛猫のたまちゃん、グレーのぐーちゃん、シロちゃんのゆりさん、チャトラのまさるくんと、我が家には全部で5匹のかわいい猫ちゃんがおりますよ。で、5匹のかわいい猫ちゃんがいる生活ってどんな感じなのかなっていうのをちょっと楽しんでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。ねえ、猫のことをもうちょっと詳しく知りたいなと思われる方は、概要欄のところにね、ご紹介してありますので、こちらを読んでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、同じく概要欄のところに Amazon のウィッシュリストのリンクが貼ってありますので、そちらからシーバをポチッとご購入いただければ、我が家に届く便利なシステムとなっておりますので、何個にシーバあげようかなと思われる方は、そんな便利なシステムをご利用いただくことをお勧めしております。はい。今日もにゃんこたちが無事に5匹全員見ることができて、よかったね。ゆりたんが美味しそうにご飯を食べられてて、よかったよ。さっき急にね、ゆりたん、噴水のようにゲロをして、なんかすごい苦しそうに吐いてたんで、もうなんだと思って、何が起きたんだろう、どうしようと思ったんだけど、なんか腸閉塞的なそんな感じかなと思ったんだけど、ちゃんとうんちもしてあったし、おしっこもしてあったんで、あ、じゃあそういうわけじゃないんだなと思って、どうしたんだろうと思ったんだけど、まあ一瞬で収まったみたいでよかったよ。普通にご飯食ってかな。はい。で、一日一個猫に関してのお話もしませんので、これから皆様と一緒に乾杯しようと思いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。で、乾杯の時に、ジャスティースって言います。で、なんでジャスティースって言うかっていうと、あちらにいるうさ耳をつけていて、ポインセチアを持っている黒い観音様がこの番組のチーママでございまして、名前をたけしと言いますよ。で、たけしの言葉で乾杯のことを覚えてきたね。ジャスティースって言いますので、
一緒に行っていただけると嬉しいです。はい。では行きますよ。せーの。ジャスティス。ゆりたん。入るのか。入らないのか。はい。入りましたね。ちゃんと温めてくれ。ゆりたんも来たのかい。今日は塩入りのお湯だよ。塩入りのお湯だよ。たまちゃんが。後ろか、影でにゃーって言ったのが見えたぞ。たまちゃん、後ろじゃ手がちょうど捕まえようにも届くようで届かないんだよね。うまいところに入るよね。ほら。捕獲失敗な。今日はあれ、夕方に、喉乾いたなって思ったんだけど、なんかちょっとコーヒー飲もうかなっていう感じで、ちょっとだけ飲むつもりだったんだけど、お湯の残りがなんかあんまりなさそうだったんで、じゃあこれ全部入れちゃおうかなと思ってね、出したら結構いっぱいだったんだよね。いっぱいだったけども、出しちゃったからなと思って、ね、じゃあジャスティス用のお湯がないので、ジャスティスと、あと明日の朝の、ね、塩さゆ用に、ね、お湯を沸かしたので、まだ熱々のお湯でございます。かわいいね、たまちゃんね。おいでつけるのな。カニカンさん、ジャスティス、こんばんは、ボンソワ。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。今日はコーヒーでも飲んでいるのかなね、まだスーパーに行ってね、冷凍のコーナーを見るとさ、こしあんバー置いてないかしらと思って探しちゃうんだけどな。相変わらずこしあんバーがまだ見つけられずじまいでさ。でさ、肉まん最近ほら売ってるじゃないか、冬場だからね。で、肉まんとさ、前だったらあんまんとかだったのに、やっぱりあんまんないっていうのかな、なんだたまちゃん。ちょうど抱っこできないところいるよね、たまちゃん。みたい。はい、捕まえた。たまちゃん確保成功しました。ね、本当あんま本当にないぞと思ってさ、なんか、前だったらまあ肉まんと肉まんあんまんみたいなね、感じだったのに、最近肉まんと、なんだっけ、ソース焼きそばまんとかなっててさ、みたいな感じで、今日はスーパー行ったら肉まんとピザまんだったんだよね。あれ、相変わらずやっぱりあんまんないなと思って。ね、やっぱりこの世の中からあんまん消えたんかなっていう感じだよね。じゃあ、かわいいね。まちゃんは元気でいてくれて、助かるよ。ありがとうね。まあ、それでもね、なんかおしっこだかうんちするときにね、なんか辛そうに叫ぶ、辛そうっていうのが、まあ、でっかい声で叫ぶんで、多分うんちだかおしっこをしたいんだけど、うまいこと出せなくて怒ってんだろうなっていう感じなんだけどね。そういう時は、まあ、あるんだけど、ね、そんぐらいでいてくれて、よかったよ、ありがとうね。かにたさん、かわいいね、たまちゃんね。たまちゃん、かわいくてよかったよ。ね、さっきはここでゆりたんとたまちゃんが並んでくっついて座ってたのが、まあ、かわいいと思ったんだけどな。次の瞬間にはゆりたんがそうやって噴水のように入ったりするからさ、もう何が起きるのっていう感じね。かわいいね、たまちゃんね。これね、こっち入るかな。はい。はい、じゃあね、抱っこが嫌なんだね。ごめんなさい。ごめんなさい。帰っていいよって言ってんのにな。はい、ないかな。ペンタマさん、藤子さん、皆様、こんばんは、こんばんは。
本日も仕事をやっておりますよ。かわいいね、たまちゃんね。捕まえないからいいよ、入って。はい、すいませんでした。って言いながらもう一回捕まえちゃおうかと今思ったけどね。それはさすがにちょっとかわいそうかな、みたいなね。たまさん、たまちゃんはいい子そうなのよね。まあみんないい子だったけどね。だから今日もさ、朝、なんかまーちゃんがたまちゃんを追っかけてる感じだったんだよ。で、ああ、もうと思って、で、たまちゃんがね、このテントの中に逃げてきたのに、で、すかさず閉めて、すかさず閉めて、またな、抹茶を閉め出して、で、ね、しばらくしてから、ゆりたんがどうも外出たそうにしてたから、ゆりたん出るのかつってね、一瞬開けてやったら、ゆりたん全然出ないで、マーチャがね、もう飛び込んできそうな勢いだったから、マーチャはいいんだよつって、押さえて、なんか押し出して、押し出して、また再び閉めてな。で、しばらくして。で、今度はたまちゃんが外に出たいみたいだったから、たまちゃん外出んのかいってテント開けてやったら、今度はたまちゃんとまっちゃが入れ替わりでね、まっちゃんはどうしても、ほら、朝私を起こすっていう使命があるからさ、それを果たせないんでね、テントにすかさず入ってきて、でね、こたつの中好きなんでね、まっちゃんね、こたつの中入って、で、たまちゃんはヒーターの前でね、逃げがつって。今日もそんな感じでございました。はなんだっけな。今日は水曜日で、ゴミの日ではないから、そういえばさ、昨日、孫は優しいで食事の時にさ、なんか、芋と、キノコ類が、取りにくいな、しっていうなら取りにくいなっていうのがあって、キノコ取ってないなと思って、何かしらキノコが安くなってんのあったら買ってこようかなと思って出たんだけど、なんかキノコ類も急に値段が上がったよね。なんかしばらくキノコ類はあまり値段が上がらないでくれて、まあありがたいわと思ってたんだけどさ、急に値段は上がるしさ、なんかしかも量ちょっと少なくなってないみたいな感じもあって、で、料金突然1.5倍みたいな。だから今までキノコ類ってさ、一つ100円ぐらいで買えてたのがさ、なんか150円ぐらい今するんだよね。なんか1.5倍だなと思って、なんかどうしようかなっていう感じでね、なんか買わずじまいで結局、キノコ買いに行ったのに、キノコ買えず帰ってきたんだけどさ、ちゃんとな、自分で干し野菜でキノコ干してるのをさ、冷凍庫にしまってあってさ、そうだ、キノコ類ないかなと思って冷凍庫開けたらちゃんと入ってて、しっかりとしっかりとね、準備されておりましたっていうので、昨日、今日はそのね、備蓄してあった、干しキノコ類を使って、食事してましたっていう感じで。だから今日もスーパー行ったけど、やっぱりキノコ類は割引になってなくてな、値段が上がったまんまで。っていう感じね。で、今日は八百屋休みだったんだよね、水曜日とかね。だから八百屋だったら安いかななんて思ったんだけど、そうだ、今日水曜日だから八百屋やってないやっていうね、感じだったかな。で、水曜日で農協一応行ったのか。一応行ったけども、今日はね、行ったの遅かったのかな。また昨日と同じぐらいの時間になっちゃったのかな。で、まあ、本当はもっといろいろあったのかもしれないんだけど、いつも通りというか、今日はなんか葉大根だったかな。なんか葉っぱものの野菜はね。葉っぱものの野菜はなんか根っこが大根みたいなのついてたから、葉大根だったかなって感じ。あとはなんだろう、銀杏と唐辛子と、みたいな感じかな。あとはいつも通りドライフラワー
っていう感じなので、今日も何も買ってきませんでした、みたいな感じかな。で、郵便局行って、フニータ発送して、で、スーパー行って、で、ぬか漬け用の野菜で、きゅうり安くなってないかなと思ったんだけど、きゅうりも安くなってなくてね。で、芋類がさ、まあ今まで焼き芋食べてたからまあいいかと思ってたけどさ、焼き芋もさ、ね、自分で作るのだと胃が痛くなっちゃうしな、どうしようかなっていうふうに思って、でね、じゃがいもが、まあ約100円ぐらいで売られてたんで、じゃあ、じゃがいも買っていくかと思って、今日はじゃがいも買ってきたかなっていう感じだよ。なので、お昼は、前に買った玉ねぎとじゃがいもの、スープにしたっけな。そう。で、きのこだ。きのこがそう足りなかったんだと思って、きのこ入れて、スープにして、飲んだよ。てんたまさん、フニータ売れましたか？そうなんだよね。フニータがさ、また新しく作ったやつ、ようやく仕上げて、で、ようやく写真を撮ったので、ようやくアップしたわけよね。そしたら、そのアップしたやつじゃなくてね、前に出してたやつが売れたんで、いいんだけどね。売れてくれる分が、まあいいんですけどって感じでさ。なんで新しく出したのじゃなくて、前のやつなんだろうなっていう感じだけど、まあ、それが売れたので、発送してきましたって感じ。でさ、不思議なんだけど、不思議っていうか、ね、まあもしかしたら結婚してる人が、まあ旦那さんのカードを使って買い物するので、で、まあ男性の名前なのかなとも思うんだけどさ、結構男性からの注文が多いっていうのは割と、ね、だからぬいぐるみだからさ、女性が圧倒的に多くたって良さそうな感じなのに、なんかわかんないけどね、半分ぐらい男性なんだよ。それがなんだろう、不思議っていうのかな。謎なんだよね。なんでか知んないけど、みたいなね、感じなんでございますよ。だかな、今日は何がありましたかね。ね、昨日読んでた本がね、昨日読んだところはそんな面白くなかったんだけど、さっきね、また読まないと読まずに返すからと思って、ちょっと読んだんだよね。そこがなかなかね、面白そうなところだったんで、よかったよ。これからまだ読んでないんだけどな。てんたまさん、男性もフニータ欲しくなりますよ。ああ、そうなんだね。まあ、それなら全然いいっていうか、まあね、男性でも別にぬいぐるみ好きな人いるだろうし、だからまあそういう人が純粋にさ、好んで買ってくれる分には全然嬉しいんだけど、あとほら、フニータ作りもやってるじゃんか。フニータ作り教室もやってるんだけどさ、それもね、今まで受けた人、まあそんなに受けた人いるわけじゃないんだけど、ただほら、フリータ作りなんかさ、それこそ本当にさ、圧倒的に女性が多くても良さそうな本なのにさ、半分男性なんだよ。なんでなんだろうなっていうのが、まあ不思議なんだけどね。だから結構意外となんだろう、こういうのが好きで、で、大体みんなね、自分で作りたいなと思って、自分で作りたいなって思ってるんだけど、ただどうやって作るのか全然全く1ミリもわからないから、なんか習った方がいいなと思って、みんななんかいいんだよね、同じことね。だから、ああ、そうなんだなと思って。意外と、で、男性の方のがね、なんだろう、理屈で理解しようとするじゃんか。だからね、ちゃんと理解して、で、結構丁寧にっていうのこだわるからさ。で、上手に作るのは、男性の方だったり、男性の方だったり
するよね。で、まあ、女性はもともとそういうの、ね、得意っぽい感じの人が、まあ、来てくれるんで、意外と最初から上手にできるっていう感じの人が、まあ、多いかなっていう感じだけどね。どっちかというと、意外と男性のが上手に作るなっていうのが、まあ、不思議で面白い感じのところがありますね。たまさん、あら、そうなの、不思議でしょ。不思議なんだよね。で、ほら、私の YouTube チャンネルもなんか知んないけどさ、どのチャンネルも男性が多いのが謎。ただ最近、お出かけチャンネルの方は、若干女性が多くなってきたのでね、なんでなんだろうっていうのがなんでなんだろうっていうのが全然わかんないよね。それこそあっちの方のがさ、まあ男性が多くて、他のほら、ね、手作りチャンネルだったりとか、まあ猫のチャンネルだったりさ、ね、あとはフニタのチャンネルとか、まあフニタのチャンネルどっちだったかってあんまり見てないけどさ、まあね、女性が多くてもいいかなっていうのはなんとなくさ、イメージするけどさ、意外とそうでもないんだよね。なんか知んないけど、何やっても私、男性の方のが多くて。でね、なぜか、お出かけチャンネルの方が、最近ちょっと女性多いかな、みたいな感じね。みんなちょっと私より年齢が上の人が、ね、登録者多いかなっていう感じなんだよね。それが謎。謎。まあ、一人でお出かけする女性で、まあ、一人で出かけたいけどって思ってる人が、まあ、もしかしたら見てくれてるのかなとは思うんだけどね。ねえ、センターさん、確かに、女性は感性で受け入れて、パパッと作れちゃうイメージ。そうそうそう。で、パパッと作れちゃう人と、いくら説明しても全然理解してくれなくて、全然理解してくれなくて、だから違うっていうね、人もいるよみたいな感じ。吉井さん。フニータ購入者はおそらく男性自身だと思います。ああ、そうなんだね。フニータを購入することで、藤子さんとつながりを持ちたいと考える人もいるのではないですか。そうそうそう。ね、だからそうかなと思うわけよ。なんか男性で時々ね、購入してくれる人はもしかしたら YouTube 見て、でね、買ってくれてる人もいいのかなとは思うんだけどさ、純粋にこれを可愛いと思って買ってくれる男性だったら全然ウェルカムなんですけど、なんかね、そうじゃなかったら、なんかかわいそうかな。まあでも別にね、気に入ってね、お金払うぐらいだから、まあそれ自体気に入ってくれてんだろうなとはなんとなく思ってんだけどね。テンタさん、自分も料理チャンネル見たら、半分完成でパカッと、作っちゃう。そうそうそうね。まあ料理は大体みんなそうかなと思うけどね。ペンタマさん、ヨッシーさん、購入者にそんな下心が、そうなのよ。なんかね、ほとんど多分ね、そうなんだと思う。そうなんだと思うんでね。まあ、買ってくれたことはね、ありがたいんだけどさ、みたいな、ね、感じなんだけど。で、あとは、何があったかな。あとは、そうだな、フニータカレンダー結局作ってないもんな。フニータカレンダーまだ作ってないしね、今年は無理かなって感じ。カレンダーいつも送ってくれる人がいるわけよ。前の職場のさ、同僚が、世田谷自然食品、コンドロイチン、膝が痛いっつっててさ、膝つく仕事だったんで、若いうちはまあ良かったんだけどさ、年取ってきたらなんかそれが急にダメージきたみたいで、膝が痛いっつって。だから前はその人がずっとさ、お嫁さんのポーズ作ってたんだけど、もう膝が痛くて無理だっていうので急に私に振られて、私がお嫁さん作るようになったんだけどさ、まあそれで膝が痛くなったんで、その人がね、薬飲めない人だったんだけどね、薬飲めない人だったんだけど、やっぱりね、膝が痛いのがどうにも耐えられなかったみたいで、
そのコンドロイチンをね、飲むようになったんだよね。でね、なんかコンドロイチンを買うと、その世田谷自然食品からカレンダーが送られてくるみたいなんでね。で、それを毎年私にくれてたわけよ。わざわざ送ってくれてたんだけど、ただもういらないかなって思ったみたいで、じゃあ去年もいらないかなと思ったんだけど、連絡してみたらいるっていうから、じゃあと思って送ってくれたんでね、なんか今年も聞いてくれたみたいで、さっきさ、久々に1年ぶりにLINE が来て、カレンダーいるかいつって連絡が来たんでね、お互いを生きてたかみたいな。生きてたかみたいな感じでね、あ、そうだ、カレンダーの季節なと思ってね、カレンダー私作れなかったね。作れなかったね、みたいな感じだな。よしさん、推しが、バッジやポスター買う、感覚なのではと思います。そうだね。少なくとも藤子さんに共感している人ですね。良いことです。そうだよね。だからまあ、私が売ってるものがフニータだから、フニータを買うしかないから、フニータを買ってくれてる。だろうけどな。なんか他にいろいろともっと違うものを売ってたらそっちを買ってくれるのかもしれないね。テータは良いことですね。そうだね。ありがたいとは思ってます。なんだったっけ、料理をパパッと作っちゃう。料理をパパッと作っちゃう。完成でなので、なんだっけ、黒豆ね。黒豆を昨日、下にしたやつを買って、今日はね、黒豆ご飯にしたね。黒豆ご飯にして、で、夜はスープが残ってたんだけど、具だけ食べちゃった感じで、スープだけ残ってた感じだったんで、具が足りないんでね。だから黒豆は結構いっぱい煮たんだよね。だから黒豆を足して、黒豆スープと黒豆ご飯を今日は食べましたね。で、藤子さんが登録者数10万人いて、昨年の、カレンダー転売できるといいな。そうだね。過去のカレンダー転売できるのかな。まあ、フニータファンがいればね、その時に買ってくれるもんだったら、それっきりカレンダーを販売しないで、もうそれ1回だけ、去年販売しただけだよっていうカレンダーであれば、希少価値が出るのかな。てったまさん、転売した利益はウィッシュします。ありがとうございます。売れるといいな。高く売れるといいね。じゃあもう、あれかな。フニータカレンダーは出さない方がいいね。出さない方がいいね。もし出すとしたら、今年はじゃあ、ニャンコカレンダーだね。5匹のニャンコカレンダーをね、まだ諦めてないっていうね。感じ。なんだろうな、カレンダー。お気に入りさん、ジャスティーさん、ありがとうございます。なんだっけ、今日は缶詰。缶詰また食べたんだな。サバの水煮がね、まだ、残ってるっていうか、別に残しておいたっていいんだけど、缶詰はさ。タンパク質が足りないんだよなと思って、じゃあサバ缶開けるかと思って、サバ缶開けて、で、なんとなく大根も昨日買ってきて大根もあるし、油中の野菜取った方がいいしね、と思ってさ。前の時と同じようにまた大根おろしをおろして、で、サバ缶食べたんだけど、サバ缶も水煮だからね、なんか、ちょっと生臭いかなと思ってお酢かけて食べたりとかしたんだけど、夕飯の時はもうね、大根おろしはないから、どうしようかなと思って、いつも味噌汁にしてたんだけど、スープは今日あるんでさ、どうしようかなと思って。で、そのまま食べたんだよね、大根おろしなしでさ、なんか調味料かけるわけでもなく。
そしたら意外とそっちのが、うまかった。なんだよって感じな。そっちのが意外と普通に食べれんじゃんと思ってさ。なんだ、食べれんじゃんと思ってね。なんかツナ缶食べてるような感覚で美味しく食べれたんで、もうなんだったんだよっていう感じだったな。吉井さん。登録者10万人、いや、10万人になったら、純金仕様の、高級風にても売れるでしょうね。純金仕様ってどういう感じだろうな。あ、そっか、もうぬいぐるみではなくてね、もはやね。純金で、なんか、フニータの形のものって作れるのかなわかんないけど、何かしら作ればいいのかな。なんかそれとも、フニータに、純金持たせるとか、そんな感じになり金フニータつって、あれか、金のネックレスでもさせて、なり金フニータにすればいいかな。売れるでしょうね。どうなんだろうね。10万人。まあ、10万人にもなったら、中には買う人いるかもね。センタマさん、間に合うかどうかカレンダーね。でもカレンダーさ、もう本当本業にしてる人がね、もう自分のタイミングで作ってる人いてさ、年明けてから販売して完売とかしてたからね、もういいな、ずるいなって思って、なんかそういう人間になりたいって今日朝思ってた。カレンダー作ってないなと思ってさ、ね、今から作ってもあれだけど、まあね、年明けてから作ってる人、完売とかしてたからさ、ずるいな、いいな、私もそういう人間になりたいなって思ったよね。だから本当、登録者がさ、10万人とかだったらそれも可能なんだろうなって思ってさ、いいなって思ってたよね。テンタマさん、ヨシーさん、阪神タイガース優勝記念の岡田監督、純金像ですか。あ、そっか、やっぱりそういう感じか。金でフニータの形のものを作ればいいかなって感じか。お気に入りさん、藤子さん、皆さん、こんばんは。歌たねしてました。ね、歌たねって気持ちいいよな。えーっと、お気に入りさん、こんばんは。お待ちしておりました。吉井さん、藤子さん、手作りフニータチョコとか売れそうですね。手作りだと、ね、販売、なんちゃらとかが必要そうだよね。なんか食品衛生管理なんとかは持ってんだけどさ、ただ、作る、設備っていうのが整ってるところで作ったやつじゃないと、ね、なんちゃらってあると思うんだけど、あれだよね、デザフェスの時に売ってたさ、デスマフィンはさ、なんか自宅のキッチンで作ってたっぽい感じだったじゃんか。なんかね、保管がクーラー入れてる部屋で保管してたとかさ。あれ家みたいなさ、感じだったじゃんか。なんかできるのかなとかね、謎だよね。てたまさん。2月から始まって、翌年2月で終わるカレンダーとか、なるほどね、そうだね。そうすればさ、最近なんか、広告に入ってくるので、セレモニースーツ、ドレス、とかっていう広告が入ってくるわけ。で、なんか入学のシーズンでもないし、卒業のシーズンでもないと思われるんだけど、なんでこんなセレモニースーツの広告が入ってくるのかなって思ってたんだよね。まあ自分の常識にないだけで、本当はまあ卒業のシーズンだったり、入学のシーズンだったりするのかなとかさ。それかまあその時用に前もって広告してるとか、まあそういう感じなのかなって思ってたわけよね。でもスーパーでさ、おせち料理めっちゃしっかり売ってるからさ、伊達巻き伊達巻き売ってるけど、たくさんこんなにみたいな感じ。買うのみたいなね。不思議なんだけどさ、そんな感じでセレモニースーツだかさ、ドレスだかなんかの広告も入ってるのかなと思ってたんだけど、あ、
違うか、もしかして今日本人めちゃくちゃ死んでるからさ、なんだろう、お葬式に出る人が、そのセレモニースーツを探してて、それで広告が入ってきてるのかなと思ってさ、そっか、そんだけ亡くなってて、葬儀がね、立て込んでるとか、そういうことなのかしらってちょっと思ってた。お気に入りさん。東、松山市に県立自然動物公園があるので、フニータが何かしら活躍できそうだ。マジか。東松山市ってあれじゃなかったっけ？愛知県のあたりかなんかにある動物園と違う？ペンタマさん、県立自然動物園行きたよ。県立自然動物園っていうのは、なんだろう、すごいとこなのか。ペンタマさん、冬は結構風呂とかでなくなりますからね。ああ、確かにね。なくなるの冬がやっぱり多いんだったっけね。そう、いろんな理由でなくなる理由あるもんな。お気に入りさん、いつも子連れファミリーで大変に賑わってます。ああ、そうなんだ。人がいっぱいいるとちょっと撮影しづらいけど、でもまあそうだね。子供がいるところって確かに寝ないのかもしれないな。で、そのフニータのレースの時の軍師さんに言われたのが、動物のイベントで出展するといいっていうふうに言われたんだよね。だから動物のイベントで出展させてくれないかって、打診するのがいいよとか言われてて、で、まあ、うさぎだけどいいのかっていうのでね、別に構わない、動物関連だから全然構わないっていうので、そうなんかでね、なんか動物関係のイベントがあったら出展した方がいいって言われたな。そういえばな、今まで一回もやってないけどね。そうで、フニーターをさ、使って撮影とかしてるとね、時々なんか、あ、かわいいとかって言われたりとかするんだよね。で、あとはやっぱりね、バスツアーの時にさ、フニータ連れて、で、撮影してんじゃんか。だからやっぱりね、見られてるみたいなんだね。で、時々、話しかけてくる人とかがいるんで、だからさっきこれと一緒に写真撮ってたわよね、とかね、言われることあるんだよね。国板です、つって。まあ、その時は一応宣伝するんだけどね、みたいな感じかな。田間さん。まあ、山口県、徳山動物園のゴキブリ店。ゴキブリ店を超えるインパクトはないでしょうけど、そうだね。それは行きたくない。それは行きたくないね。でも、あれ、なんだっけ、幼虫博物館じゃなくて、なんだっけ、寄生虫博物館だっけ。寄生虫博物館っていうのがね、なんかあるらしいんだけど、無料だったか、50円だったか、100円だったかで入れるんだったっけなとか思うけどね。いや、それでも全然行きたくないと思って、結局行ったことないけどさ。まだあんのかな、もうないのかな、まだありそうな気がするけどね。寄生虫もあれだけど、でもやっぱり G はね、寄生虫は見たことがないからっていうのはあるけどさ、G はね、なんか見たことあるから嫌だよね。で、まあ、それは、なんだろう、ただ展示してるだけならいいけどね、動いてないやつを。動いてないやつを展示してるだけならいいけどさ、まあ、動いてるのもいるんだろうね、動物園だもんね。みたいな感じ。動いてるのは、いや、いや、みたいなね。てったわさん、寄生虫キモい、そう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 ね。なんか、ありとあらゆる種類の寄生虫がいるみたいなんで、ね、なんか2、3回おすすめされたことがあるけど、
いや、いや、全然行きたいと思わないみたいな感じなんだよね。ペーターさん、ググったらポスターを見れますよ。絶対ググらねえ。絶対ググらねえ。お気に入りさん、子供自然動物公園はうさぎに、触れます。ああね、そう。前は結構触れたんだけどさ、そう、コロナ以降なんか触れなくなっちゃったりとかさ、まあ、あとは子供限定だったりとかして、なんか最近ちょっと触れ合えるところ減ったなと思って。前は割とね、あったんだよね。その子供スペースに行くとそういうね、小動物に触れられるところあるんで、そういうところに行って、ただまあ撮影するばっかりなんで、実際にはそんな触れるほどでもないんだけど、まあ、そういうところ行くと入れるからさ、入ったりとかしてたんだけど、なんか最近コロナでそういう触れ合いなくなっちゃって、で、それっきりなくなったまんまみたいなところが多くて、最近なんかね、全然出てないし、で、うさぎあんまりいないんだよね。モルモットとか、あとネズミだったっけとかは結構いるんだけど、なんかネズミじゃない、うさぎ最近あんまりないなーって感じ。あと、ヤギか。ヤギは結構いるかね。ヤギと、あとは、まあ、モルモット、ネズミ系かなっていう感じな。うん、そうだね。例えば動物園動物園しばらく行ってないからな。多分寒くなっちゃってね。だから本当はシイの実拾おうと思ってたのにさ、ほら、急に思い立って、あ、そうだ、シイの実落ちてるかなと思ってシイの実拾いに行ったけど、全然落ちてなくてさ、あ、やっぱり今年あったかいから、ね、まだだったんかなと思って。で、もうちょい経ったら行こうかなと思ってたら、急に冬になっちゃってさ、寒いからさ、さすがにちょっとこの寒い中、シイの実拾う気にならねえやと思ってさ、いつの間にか季節はしっかりと冬になっちゃったんで、もう全然シイの実のがさ、もう拾えなくなっちゃったんだけど、すっかりシイの実も拾えなくなっちゃったしな、もうそのくらい寒くなっちゃったんで、ね、動物園最近行ってないなとは確かに思ってはいたんだけど、いや、寒いなと思ってさ、てんたまさん、来年の10月、奈良公園で開催される無料の K-POP、K-POP イベントが気になってしょうがないです。なんかすげえお金かけて、ね、K-POP アイドルっていうのかを誘致して、でね、やるのは、なんかね、それに税金を使うのはなんだっていうので、なんかまたね、問題になってるよな。まあ、どうせやるんだったら日本人のアーティストにすりゃいいじゃないか。なんでわざわざまたさ、中国にね、金をね、流すんだっていうのです。なんか話題になってたよな。そういえばな。来年の10月なんだ。お気に入りさん。今ならカピバラ、クオッカってなんだ、クオッカもいるし、仲良しコーナーでうさぎに、触れるので、フニータコラボもいいんじゃないのかなって前からお伝えしようと思ってました。今も触れます。そうだったね。そういえば、猫カフェに行ってさ、猫カフェでフリータとさ、撮影しようと思ったんだけど、なんか持ち込みダメだったんだよね。撮影は OK なんで、まあ、カメラ持ってってもよかったんだけど、それ以外のものを中に入れることができなかったので、だからね、フニータと撮影がね、できなかったことがあったのを思い出したな、そういえばな。それから猫カフェ行ってないかなって感じ。
てったまさん、中高生も反対が多いのに、ああ、そうなんだね。いかにもみんな喜んでいるかのような情報、そうらしいよね。なんか楽しみとかって言ってるのも、中国系っていうの、日本人じゃない、系の人が、コメントしてるやつを採用してて、なんか日本人は全然、なんかね、楽しみとか思ってないみたい。そうなんだっていう感じね。なんで急に K-POP みたいなね。まあ、K-POP がね、なんだ、流行ってるのか流行ってるのかもしれないけど、私が知らないだけでさ。まあ、それでっていうことなのかなと思うけど、どうもね、そういうことでもなさそうな感じだもんな。てんたまさん、お気に入りさん、持ち込みコラボ OK ならいいかもですね。ね、そうだよね。よしさん、確かに猫以外も受けが良いかも。そうだね。今、うちには猫しかいないから、猫とコラボするしかないけどな。動物園行けばな。そういう他の動物とな、コラボできればな。まあ、動物園だったら、ね、猫カフェと違って、おそらく大丈夫かなとは思うけど、わかんないな。最近、大人は入れなかったりとかするんで。うーんと、根沢さん、奈良公園は夜にイベントをやるにしても、糞の掃除が絶対間に合わない。あー、ね、そうだよね。あんだけいるとね、そりゃ大量だよね。そうすれば、その奈良公園にいる、鹿が、なんだっけ、鹿島神宮だったっけにもいるんだよね。で、そんなん全然知らなくて、その鹿島神宮は一回なんか行ったことがあったんだったっけな。で、その時は知らないから、見なかったんだよな。いや、2回も行ったことないと思うから、あれか、ガイドさんに言われて、初めて気づいたのか。最初歩いてる時は全然気づかなかったんだよね。で、なんかガイドさんが、その奈良公園にいる鹿が、ここにもいますよみたいな感じで、だからほら、奈良公園は放し飼いだからね、触れ合えるけども、そこはもう大事に育てられてるっていうの。だから全然言われなきゃ気づかないような、遠いところに、金網っていうの柵っていうのされてて、で、その中にひっそりいるだけなんで、全然、気配がないんで気づかなかったんだけど、あ、本当だ、鹿いたみたいな感じだったんだよね。だからまあそういう状態であればね、うんこの掃除は気にしなくていいだろうけどね。だそう、鹿島神宮行った時、台風の翌日だったのかな。だからそのツアー自体も開催されるかどうかがわからない状態だったんだよね。だけど、まあ台風の目みたいな感じで、ちょうど晴れたんでね。で、まあ、ギリギリまでどうするかっていうのを、なんか考えてたっぽいんだけど、まあね、できてよかったよね、みたいな感じだったかな。ただやっぱり、その台風なんでね、やめますっつって、結構キャンセルも出てたみたいで、なんかちょっと、本当は満席だったみたいなんだけど、なんか半分まではいかないけど、4割ぐらいキャンセルだったのかなみたいな感じのバスツアーだったんだよね。で、それで行って、で、木がいっぱい生えてるところ、まあ、馬が、走らせて、なんだっけ、弓でさ、的にさ、当てるみたいな競技あるじゃんか。まあ、それをやるところだったんだよね。で、木がわーって生えてるところなんだけども、まあ、それの枝が全部、その台風でわーって落ちて、で、まあ、なんとか人が歩ける程度には、そのね、宮司さんっていうのかな、
とかが一生懸命掃除してね、とりあえず人が歩ける程度にはしたけど、まあ、まだまだ掃除が間に合ってませんみたいな状態の時に行ったことがあるんだよね。ただ初めて行くからさ、なんか普段はこんなじゃないんですよ、普段はこんなじゃないんですよってみんな口々に言うわけ。なんかすいません、まだ片付けが間に合ってなくて、いつもはこんなじゃないんですよってみんな言ってくんだけどさ、いや、そう言われても知らんし。初めて見るから、そんな言われてもな、みたいな感じだったんだよね。なんかもう本当に、葉っぱが全部落ちて、なんだろう、絨毯のような状態になってね。で、まあ、真ん中のところだけは、避けたんだけど、なんか周りはまだちょっとやってる途中ですよ、みたいなね、いう感じのところで行ったんだよね。で、それのさらに奥の方に、鹿がいたから全然気づかなかったんだけど、本当だ、いた、みたいな感じだったんだよね。で、だからいつも大量ね、そうだよね。あんだけいたらね、結構するもんね。で、だから奈良に初めて、まあ一回しか行ったことないと行った時にそのうんこの山ね、掃除して、うんこの山の上に砂利を敷いてたね、ところに立っちゃったもんだからな。それをほじくり返して、ほじくり返して後悔したっていうことだったけど、だから見るとさ、もうそこら中そういううんこ埋め立てただろうみたいな山がね、あるもんね。そうだよな、こんだけいるもんね、っていう感じよね。それは、鹿神様じゃ、そうそうそう、ね、なんか同じ鹿らしいので、そうなんだな、って思ったんだよね。だからなんだ、神社だから鹿がいるとかじゃなくて、なんかつながりがあるんでしょ。なんかそれで同じ鹿がいるって言ってた。お気に入りさん、後ろにステルスグーちゃん。はい。気づかれないようにグーちゃん。で、この時間帯はいつもね、ヒーターの前は、グータが占領してんだな。で、これライブ終わるとね、グーちゃんとグータがひっついてるからな。かわいらしいな。じゃあ届かない。さっきまで私の腕っていうかな。まあ、これを一生懸命チューチュー吸っ取りました。吸っ取りましたがね。カリカリもなんだかんだ言って食べてなかったから、まあそこそこ食べたかな。半分だけだけどな。もう食べたな。全然食べないからさ。全然食べないのでね、さすがにちょっと食べてる量少なすぎないと思ってさ、この時間にあげてんだけどね。たまさん、最近ゆりさんの登場が少ないですね。そうだね。みんなほら、こたつの中入っちゃうからね。で、抹茶も結構少ないかなと思うんだよ。抹茶もほんとね、日がない一日、こたつの中いるかなっていう感じ。朝ごはんは食べんだけど、昼ごはん食べないからさ。ずーっとこたつの中から出てこないみたいな感じね。たまちゃんはまあ割とうろうろしてるんで、出たり入ったりしてるんで、あれだけどね、もうゆりたんとまちゃはもうこたつの中に日がない一日ずっといるみたいな感じなんで、なんか出てこないかなって感じね。クータもね、あんまりなんか出たり入ったり出たり入ったり、ね、繰り返してんだよね。リグーちゃん私のストーカーだからね、みたいな。そんな感じだね。そうだね。だからゆいた、このカリカリとかさ、あんまね、興味ないんだよ。あと黒缶とか。だからシーバーは食べるけどっていう感じね。だからシーバー食べたらもう出てこないみたいな。カリカリをだから前あげてやつにしたら、また出てくるかもしれないね。てったまさん、ぐーちゃんはいつも一緒そうなんだよね。だからベランダにね、出てんの気づかず。閉めちゃったりとかな。なんかいつの間にかくっついてきてんだよね。あれさっき寝てなかったっけと思うのに、なんかもう私と一緒にいるからさ、
寝てていいのにっていつも思うんだよな。不思議だよな。いつも一緒にいてくれてありがとうな、みんな。てなわけで、本日も竹縄ではございますが、いいお時間になってまいりましたので、そろそろお開きにさせていただきまして、この言葉をみんなで一緒に3回言いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。みんなの波動が上がれば、世界の波動も上がる。地球のために言うぞ。はい。アファメーションタイム。では、いきますよ。せーの。よかった。よかった。けどさ、ぐーちゃん今年も元気でよかったね。きにさ、ペイペイ銀行で円とドルを半々で預けると利息 2% らしくてよかった。ああ、そうなんだね。ペイペイ銀行か。今日なんかペイペイに入金したけど、それは銀行とまた違うのかな。カニタンさんおやすみなさい。おやすみなさいませ。ね。なんだっけ、ビットコインをいつ買うかっていうな話な。はい、てなわけで。本日もお付き合いありがとうございました。次回も見てくれるかな？はい。いいとも。じゃんけんぽい。はい。ではでは、夢見てね。おやすみなさい。バイバイ。